ではリスナーの皆さんにもお題をお見せします。ドーン。それでは5分間話し合いの方どうぞ。ダメ息が。あれにしない、はい、最初にさ、うん、発言するのがいつも決まってるから、うん、後ろの方から基本的に話すなって人から今日は発言するのどう？あーありありいいじゃないの。あやめちゃんとコロさんあたりからあぐよちゃん、うん、あこれはこ、かわいいよな。うまい、うまい、うまい、かわいい、うまい、うまい、かわいい、かわいいね。コロネがどう出るか、うん、コロさんはあれでコロさん、いやいや、いるいるいるけど、コロさんびっくりした。ね、かわいいよね。え、そう、言うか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 、ざわざわ。尊い。尊いな。これ合わせてる？まあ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 。尊くない？まあでも尊くはある。まあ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 。尊いってことはある。尊い、命、命、命。なあ、尊いんだよ。なんて言うんだよ。次、次、次、ほらほらほら。次、お会話？僕は、尊いって。小さい。うん。まあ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 。いや、ここまではね、一緒なんですよ、このワードね。小さくて、種類がある。ある。あ、これはちょっと気づいちゃうかもしれませんね。種類があるかな。これを軸にした作品って、軸というか、これを、うん、題材？トトコハム太郎が、あ、そう、題材、題材、ミュートにしてますよ、ミュートにしてます、ゲームマスターはね。大体の作品が結構ありますよね。あるね。結構？題材？まあでも、スバルは思いつく。美術館的なやつ？美術館？美術館？美術館？で、ほら、漫画とか、アニメとかね。まあでも出さないといけないシーンは出てくるよね。一気に怪しいんで出てくるの？一気に怪しい。え？やばい、もう絶対。どういうシーン？どういうシーン？うん、主にどういうシーンで出てくる？これは怪しまれてますよ。それはだってね。え、だって、出てくるでしょ？出なきゃいけないときはほら、背景とか出なきゃいけないときあるよね。違う違う、ほら、そういうときが来るわけじゃん、やっぱり。そういうときが来る？出さなきゃいけないんですから。まあでも、え、コロネ先輩が作家だったらどういうときに出すの？詰める、詰めるね。詰めるね。もう集中砲火みたいな。詰め詰めだね。今、怪しさを感じてる。どういう時に？背景だとどこら辺に映ってる？あ、いいね。ハムスターだもんな。でも大事にしないといけない。大事にしないといけない。あー、でも確かに尊いからね。尊い感じだから。そのね、題材。マリリンの軸にした作品っていうの。いや、なんか題材って言いたかった、本当は。なんか、なんて言うのがちょっとわかんなくなっちゃったけど。これがコロネは気づいた方がいい。少数派だということに。どういう部分だっけ？なんでコロネばっかり言うの？でも、いつも流れ的に、その、僕は船長の、題材にした作品ってすごい、あ、アピンってきたのね、結構。いや、もう多分、仲間かなって。え、そう、題材にした作品をあんまり知らないかもしれないな。じゃあもう、はい。じゃあもう、はいです。コロさん黒かなって気はするな。コロ先輩残念だけどね、あなたがね大好きなはずなんですよ。確かにバレちゃった。大好き、かわいい。バレちゃった。コロネの思い描いているそれは走る？走るよ。あ、でも走りた時とかはやっぱ嬉しいよね。いや、これコロさんでしょ。え、じゃあさ、皆様に聞くけどさ、うん、まずそれは、うん、はい、うん、走るの？走らないの？コロさんも走らないの？走る時も来るよ、そりゃ。大体分かったわ、これ。はい、コロさん分かったけど、常に走ってるわけじゃないじゃん。話は終了です。はい、というわけで皆さん誰が少数派だと思ったか、チャット欄の
ように打ち込んでください。はい、はい、はい、一人しかいねえよなでは行きますよ、はい、せーの、コロコロゲーム。これは満場一致かということで、スバちゃんはコロネ、はい、はい、マリンちゃんもコロネ先輩、うん、はい、あやめちゃんもコロネ、はい、おかゆもコロネそしてコロネはコロネということでね。やめてる。満場一致ですが、じゃあコロネは何のワードだったかをまずは発表してもらってもいいですか。あ、自分のワード。そうだよ、赤ちゃん。赤ちゃんでした。あー、言われたのか。ではですね、来るって言うのに。そう、コロネはコロネはね、嬉しいって言ったの。少数派なのよ。そう、少数派なのコロネはね。まあ、お察しの通りね、少数派なんだけど、じゃあ多数派は何だったかどうかを当てることによって一発逆転のチャンスが当たられています。待って、コロネが好きで走るんでしょ。はい、で、かわいい。で、大倍というわけで、多数派は何のワードだったでしょうか。ありつけんのかな。ね、これでも当てたらすごいな。いや、すごい、一発逆転。本当？うん、題材にしている。うん、野球部。なんで走る時も来るって。まあでも確かにそうなるよな。はい、というわけで、答えがないヒント。では、多数派の皆さんのワードを、多数派の皆さんせーので答えてもらいます。では多数派のワード何だったでしょうか。せーの、ハムタロウ。ハムタロウか。前にさ、あの役終わった後にむっちゃ語り合ってたハムタロウって言って、あんなに語ったのに、なんかすごい反応薄いから題材にしてる作品拾わないな。あれハムタロウはって思って。そうですね、まあ、それが決め手だったよね。面白かったな。あれかも、種類あるよねってスバルが言った時の一番反応遅かったのコロネだったんだよな。なるほどね。そんないねえもんだって。コロネだけ、うーんみたいな。確かに種類はちょっと難しかったかもしれないね。いや、種類って言うのちょっとひどいよって思ってた。ハムスターの話を出たからね。